はい、よろしくお願いいたします。それでは今回は10分切れ負けやっていきたいと思います。相手の方は三段の方になりました。お願いいたします。まあ、今回ちょっと新しい、あ、よかったよかった、試験飛車、新しい試験飛車をちょっと試してみたいなと思ったことがあったのでやっていきたいと思います。まあ、昔1年前ぐらいですかね、 NHK 杯戦で大橋四段が見せたすごい試験飛車があったので、まあ、ちょっとね、それを再現していきたいなと思っております。あ、受けるんかい、困ったなこれ。受けられるとあれができないかも。ちょっと74ついて73系跳ねるやつやりたいんだけど、これはやりづらいですね。それでもやってみるか、やってみるか、やりづらいけど、あーなるほどね、これいけんのかな、行ってみるか、せっかくなんで。いやー、まあ何がやりたいかっていうと、玉引いて、まあ飛車を2筋に持ってきて、なんやかんややってしまおうという感じなんですが、まあ本当は穴熊やってくれるとこれハマると思うんですけどね。穴熊じゃないとはまらない気がする。まあ、あるか。まあ、とりあえず、ここまで来たら仕方ないので、銀冠に行くんで、まったりやっていこうかなと思います。まあ、これはこれで、そんな悪くないかな。銀冠無理、これで、香車上がって飛車引いてみたいな。まあ、でも、おそらく、仕掛けてくるかな。ちょっとこの風ぬるい感じするんで、飛車引いてどうですかね。香車上がって、1八香から1九飛車、1五歩同歩同香みたいな、イメージ的にはそういう風にできるといいんですが。あれ、まだそんなに咎められる感じでもないのか。そうですね。一回上がっとくか。持久戦上等って感じになってきたんで、ちょっと手待ちして相手の出方を見てみたいですね。8八飛車だとどうすんだろうな。ちょっと危ないか。8八飛車、7五歩同歩、6四銀。ダメか。さすがにね。一応なんか8筋に隙ができたんで、ちょっとやってみたい感はあるんですが。まあ、とりあえず。振られた筋に、攻められそうな筋に飛車振っとくっていうのは振り飛車の常套手段で。最善かどうかは分かりませんが、まあ、そんな悪手になるような手ではないかなと。か。6五歩は7七角成で、同桂は7六歩。同飛車も同飛成同桂に7六歩が手筋で、同銀に7八飛車と打たれていたいですね。終わったな。7分か。まあ、これでそんなに簡単に潰れる形ではないので、しかしまだ向こう1分しか使ってないのか。いやー、まあ、今日上がって飛車引いて飛車回るっていうのが悲願なんですが、おそらくそれはちょっとできないかな。まあね、本当はなんか5八金型のままで、5六突いて6八引いて4五位取って2四歩同歩、2五歩同歩、2四歩とか、そういうイメージが、ああ、なるほどね。ここで6五歩のカウンター入れに行くとか、
ないですかね、さすがに。で、4五歩だと3三桂くんのかな。しょうがないか、まあ、3三桂跳ねてくれたらこの端玉銀冠の形の端がさらに薄くなるので、何かしらの反撃手段出てくると思うので、向こうも桂は跳ねたいんだけど跳ねづらい意味もあるかなと思います。まあ、三々系には5六銀もちろん出たいんですが、それ以外にも2九玉と引いて耐えるような展開もありそうですね。なるほど。これは角を安定させて、三々系と跳ねる筋を狙っていくと。6号突くとどうするんだろう。1近く成同玉7号飛車の筋をどうやって受けるか。3三桂は同角成もありそうですね。で、同金なら7号飛車だし、7八飛車成には1回3二馬がまあ詰めろで入るんで、まあ、2三馬の方がいいか。2三馬の方が形見出してる意味があっていいでしょうかね。まあ、3二馬は同金と形よく取られてしまうので、普通は銀か金だと金の方がいいんですが、この場合は銀の方で形見出した方がいいかもしれないですね。しかしこれどうやって受けるんだろうな。まあ、5五歩とかが普通ですかね。5五歩も同角はないか、さすがに。うん、ないですね。ああ、これは抜けますけど。抜きましょう。これは気持ちいい手が決まりましたね。まあ、8七歩成に、8五飛車から、8四歩なら8七飛車だし、まあ、9八となら8一飛車成という要領で、8一飛車成は次に7一飛車と重ねて打てば7三の角と2一の桂取りで、まあ、詰めろ角取りということになるので、これは一気になんか好転した感じですね。向こうとしてもちょっと模様が良さそうだっただけに、残念なですね。まあ、ありますかね。ちょっともう8四歩では勝負にならないということで、こちら取ってきましたが、次に7一飛車の詰めろ角取りがあるので、これはもう必勝形と言っても過言ではない形勢だと思います。まあ、8二角打ちとかですかね、私がやるとしたら。まあ、でも7四歩で催促されといて、今切ってもって感じなんで、そうですね、これはまあ詰めろ防いで、桂馬跳ねとくか。まあ、8九と金消して、まあ、7一飛車とか打ってもいいんですけどね、ちょっと味消しになる可能性があるので、とりあえず9八のと金から桂馬逃がしてぼちぼちと勝っちゃおうという手でございます。まあ、5六銀とかしっかり守備駒をできる限り近づけていきたいですね。まあ、5六銀上がると7六歩があるからちょっと考えもんなんですが、4四歩一発突き出して、
まあ、同角なら香車打つような手が生じますし、同歩なら角道が止まったり4三歩と叩いて釣り上げるような手も出てくるんで、まあ、どっかしらで4四歩もね、なんか機会があればついてみたいですね。やっぱり本命は1五歩とかそういうことになってくるんですかね。1五歩同歩1三歩の時に、ああ角ね、なるほど、あるな、それは。そうか、角痛いな、寄っとくか。金寄って角成なら取って取って7一飛車が、詰めろ、角取りに馬取りになりますね。ただ2二馬引かれるのか、なるほどね。ちょっと5九角うっかりしたな。そうか、それは痛いかもしれない。無視して1号ついちゃうか。いやー、これはでもどうしよう。寄っとくか、しょうがない。まあ、角成なら取って取って7一飛車、まあ、2二馬と引かれてまた面倒なんですが、まあ1三香とか1五歩とかあるからなんとかなるかな。まあ7六歩同銀角成は、そうですね、7六歩同銀角成はあるかなと思ったんですが、やっぱりやってきましたね。まあ、これ何がしたいかっていうと、まあ要は同銀の時に影になるから7一飛車が角取りにならないということですね。飛車打ってとりあえずあれだな、まあ、無難に7六飛車成で、まったりと勝ちに行って、まあ、この時に受け方も4一香とか3一香なのか、まあ、2二金でなんとか頑張ろうとするのか、いろいろありますね。そうですね、まあ、2二金だと1三桂とかがあったんでってことですね。まあ、とりあえず無難に、まあ、残り時間がちょっと4分切ってきちゃったんで、とりあえずもっと物理的な意味で速度上げていかないとまずいですね。まあ、銀上がって銀引いてっていう感じで、銀をこう左から右に就職、再就職させられれば鉄壁なんで、あやがどんどんなくなってきますね。銀上がって銀引いてとかやりたいな。このままだとちょっと気持ち悪いんですよね。角成同金、まあ場合によっちゃ三三桂とか跳ねて、ああなんかこの辺で嫌味をつけてくるのか。やっぱりちょっとこの4七銀まで就職させたいですね。まあ取るか、まあ、ほっとく。5五銀3七歩成は、5五歩で2枚替えになっちゃうんで、とね、1回は取って面倒見たいですね。まあ痛いけど、これで4六角と1回出る感じかな。4六角金上がったりして、あでも角切りあるのか。角切りから3六桂はありえるな。痛いなそれ。角切りから3六桂で3八玉は4八角成、まあ、同金は同歩でダメ、同銀に3七金ですね。まあ、消去法で同銀なんですが、うわーこれやっぱり来たか。いやこれまずいな、ちょっと、あそっち、そっちか。それは桂打って今怪しかったと思うけど、とりあえず銀引いとくか。
当初の狙い通りというか。一回角打ってから銀引いた方が良かったですかね。あ、これで3六桂なら取って取って同流でいけるんちゃうちゃいまっかと。うん、まあでもちょっと薄くなってあんまりいい感じしないですけどね。どっかしらで6六角で、5七馬を封じてから馬をいじめるような手をやりたいんですが、いやーこれ勝負できましたね。もう8一の竜が素通しになるんで生半可な覚悟では打てないさせない手なんですが、3分とりあえずこの金をしっかり使って、いやこれは何でしょう。いやーなるほどね。嫌ですね確かに。2分30秒。いやーこれ嫌だな。わかんない。一応銀1枚使わせてて、4五銀なら1一角成で万歳なんですが、とりあえず銀1枚使わせて、そうですね、これでだいぶその相対的に緩和されるんで、あれしょうがないなこれ。ちょっと角がボロッといかれちゃったなこれ、まずい、ひどいな、角がいかれてしまった。ちょっと硬いな、硬い。2分。あ、これは操作ミスですね。お前の勝ちだ。同馬でギリギリだったと思うんですけどね、ちょっと最後操作ミスが出てラッキーな勝利となりました。ありがとうございました。最後ちょっと見てみましょうかね。もちろん、同馬と取る予定だったと思うので、その先を少し見てみたいと思います。互角に戻っちゃってますね。だいぶ良さそうだったんですけど、なんか食らいつかれてパニックになって、いやー、そっか、叩くんだ叩くんだ、へえ。硬そうですけどね同銀で。いやーめちゃくちゃ硬そうですけどね。桂打って、そっか、あ、そっち、なるほどね、そっちか。確かにこれは柔らかくなってきそうですね。まあ角は一発利かして、うん、そっから受けて、いやー、あー無視するんだね、なるほどなるほどね。確かにこういう感じで進めば、まだちょっとリードしてる状況でしょうか。まあ、2一飛車とか、4一金同流、3一飛車とかで頑張るんですかね。そっか。こちらの王様も非常に薄いので、まあ、4七馬切って3六銀とか、一気にこう、ぐいぐい追い込んでくる手もありますので、向こうとしては少し辛抱すれば、チャンス来そうですね。そっか、4一金同流3一飛車で頑張るか、まあ、4一金同流に2一飛車、まあ、取って取って1三桂で危ないか。まあ単に2一飛車がベストですかね。まあ、よくわかんないですけどねこれは。うん、なるほどね。まあ、4七馬同金3六銀とか、まあ、4六角出るとか2五歩突くとかいろんな嫌味があるので、後手としてはここさえしのげば反撃のチャンス回ってきて面白いというところですね。ただまあ250点こっちがプラスっていうことは、おそらくなんかしつこくね、攻めをつないでいく手段がこちらにあるという判断
コンピューターがしてるのかなと思います。まあ、序盤戦なんですが、ちょっとやっぱり左美濃に対して大橋流はあんまり良くない気がしました。まあ、一応なんか序盤でめちゃくちゃやった割には普通の格好に戻るので、まあ、そんなにダメージは負ってないんですけどね。なんやかんや駒組みが進んでいって、7三角がおそらくあんまりいい手じゃなかったようですね。6号ついて1一角成の素抜きを受ける手がなくなってしまいましたので、これでもう大優勢ということになりました。でちょっと対局中気になったのが、歩成8号飛車に8六角あるんじゃないかなと思ったんですけど、8六角だいぶ有力そうですね。で飛車に金逃げると8四歩で飛車を詰ましてしまおうという感じで、まあ、角金より8四歩8六飛車等と7一飛車という感じだったら、まあ、まだまだだったかもしれないですね。だから厳密に言うと8五飛車がおそらく悪手で、まあ、6一飛車とかそういう感じで戦わないとダメだったと思います。で5五角に7七桂馬も味がいいようでいて、5九角からちょっと勝負手を誘発してしまいましたので、あんまり良くなかったですね。あと5六銀も悪手で、もしやりたいんであれば、なんだろう、同歩と取っちゃうとかね、その方が良かったと思います。ちょっと本譜は余計な勝負手を与えてしまいまして、ここ3六桂打たれたら本当にまずかったですね。4八角成も非常に嫌な手で、3六桂を含みにやってこようという感じで、ちょっと向こうの王様穴熊みたいに硬いんで、なんか桂跳ねもすごい手でしたけどね。ちょっとなんか嫌な展開になってきました。6八金と渋い活用で頑張ったんですが、ここ単に竜逃げるんでしたかね。ちょっと銀持たれてるとなんやかんや3五銀から3六歩とかでやられちゃうと思ったんで、とりあえず銀を消費させて、まあ角を犠牲に受けに回ろうという、角を丸々こんな風に犠牲にするつもりはなかったんですが、ちょっともうしょうがないですね。一回こう取るんだったかな。同角同歩に竜引いて、3九角は怖いけど、まあ5九角とか3九角とかめちゃくちゃ怖いですけど、いやーちょっとひどかったな。で同馬に、まあ3三歩から5三桂で難解という感じですね。でということで最後食らいつかれてしまいましたが、操作ミスで勝ちを拾うことができました。ここまでご視聴いただきまして本当にありがとうございました。それでは失礼いたします。